めっちゃ着替えてね、今まで10分も経ってないと思います。面白いこんにちは、飛んできてありがとう。ね、髪伸びた。まあ、そろそろね、切らないといけないんですけど、切らないといけないんですけどね、美容室に行く時間がなくて。 MC 今日何話、あ、キュンマートさんね出たいなっていう。お疲れ様です。寒ない？別に、うん、眠そうやな。昼くんあったと眠いよな。こんにちはね。こんにちは。横であんちゃんもショールームしてます。横でます。遊びに来たよ。こんにちは、こんにちは。あざとい天然舞ちゃん。そうな、キュンマートは出たことなくて。こんにちは。やっぱ揺れるよねこれ。うん、シンシンと誰かのご、あ、そうなんです、そのラジオに出演させていただくので、皆さんメッセージお待ちしております。こんにちは。シンシンと誰かのガールズトーク。めっちゃ眠い、やばいやばいやばい。寝る？ちょっと寝ようかな。寝るのもありやと思う。ちょっと、まあ、公演出席しました。アイカの、あ、ウィンクの銃弾マイティがナンバーワン、やったん。ウィンクの銃弾、ウィンクの順番やって。ウィンクの銃弾大好きです。寝るっていうの、今日久しぶりに両耳がけしたかもしれないです。いつも片耳がけとかばっかやったんで。こんにちは。でもメイク直しがあるので外します。今日は髪型に迷った結果、お昼公演はくるりんぱしました。くるりんぱ、くるりんぱ。遊びに来たよな、お仕事中。お仕事中にありがとうございます。いてててて、ね、まいちゃん、アンジュ、アイピ、ソロとなんかね、懐かしかったですね。新幹線が止まった、え、遅延して夜公演間に合わないかも。やば、雪かきしに行こう、今から前ので。皆さ ん間に合わない方、今から雪かきしに行きます。うわー、なんか急遽飛んでいかたがば、え、そっか、そういうのがあるもんな。いやうわー、ありがとうございます。わざわざ遠くからありがとうございます。今日ほんま寒いからね。嬉しい、じゃあ可愛くて初見です。 MC アイピにツッコミできてましたね。なあ、できてた。何だっけ、見た目だけ。あ、そうそう。見た目だけなってやつ。朝も新幹線20分。わざわざありがとうございます。生誕地に届きました、やった。ハイオニア、お、いてててからまった。嬉しい、かっこよくなった。公演終わりはね、めっちゃ髪の毛がね絡まるんですよ。こんにちは。パイオニアのポイントは腕が飛んでいくぐらい踏むと、ちょっと振るとこです。ちょっと聞いてみます。え、こんにちは。まばめ写真表示されへんかった。嘘やん、ちゃんと画質落としてんけどね。ラジオまだ日にちあると思います。もう一回今日送ってみます。昨日かリツイートしたんですけど、またします。今日ほんま寒いもんな、凍える。え、ほんまに寒いよね。朝びっくりしたわ、寒すぎて。やばいやばいやばい、頭が。なんか今日ショートパンツとかスカート履くかなって思ったけど、普通に無理でした、寒すぎて。寝れず私。まいさっきありがとう、来てくれてありがとう。寝れなさすぎてツイートをしたんです。そう、ツイートをしたんですけど、あれからも寝れず。マイティこんにちは。で、今日来たのが6時なんです。ハート。新
か4時間も寝れたら十分。こんにちは。めっちゃ眠い。今来てる。やばい。眠いよな。目しょぼしょぼしてる人。ラスト誕生日ですよ。おお。出ますよ。大丈夫なかな。うわ、著作権多分大丈夫、多分大丈夫だった気がする。あ、そっちか。重いな、それな。で、公園めっちゃ良かった。パイオニア、お、やった、パイオニア。神戸の水族館なんですけど。マイカスでロゼットっぽい食べてきやした。なんか生クリーム。そう、え、そう、私がモバメで送ったあのトッポギ鍋あるじゃないですか。え、美味しかったあれ。え、美味しいで買ったというか、口に合いましたか。本当に。え、めっちゃ綺麗やった。すごいね。え、平山家まだ暖房つけてへんねんけど。そう、今日も朝お母さんにつけてって言ったんですけど。そうなんよ、特需されてた。まだ夜とかつけてないかもしれない。お母さんにな。ジュッティが尊すぎて辛いです。あ、辛いです。ジュッティがジュッティが尊すぎて辛いです。そう、お母さんから言ってくれて。かわいそうな、寝ててる。拝んでください。拝む。そう、寝とって。こんにちは。あ、寝てるなって思って。なんかな、ほぼほぼどな、寝とってんだ。めっちゃ楽しかった。よかった。ありがとうございます。そういう意味では夜おすすめできひんかもしれへん。どうだろう。アンディはマイちゃんのことな。マイってあざといと思う、うん、え、どこが詳しく、詳しく、詳しく、そう、こ、今今今、あ、今今なう、今なう。今のがあざとかったらしい。うん、え、わからへん全然。え、マイチ、え、もうなあ、え、マイチってマイチがあざとい、え、どういうこと。誰だ、もう一人おる。なんかもう、え、何しててもあざとい。え、でもな、アンジが結構勉強させていただいてる。勉強してんの。そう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 、あの、なんかあの番組であざとくて何が悪いのって、うんうん、あるある、あれを見て今勉強してる。最近あざとい勉強してんの。やって、あんちゃん毎日の行動も、うん、そう、勉強してる。え、何してるわ、いつも全然分からへん。あ、やって、真のあざとは毎日平山さんだと思います。ええー、いやー、おー、あ、テレビディさん、クマありがとうございます。女の子になりたいんです、私。そう、高橋さん、パーカー、え、あれすごい、めっちゃ、ああいうデザインのパーカーめっちゃ好きやからください。めっちゃ可愛かったパーカー。そ, そう、なんかさ、オリジナルの服とか作ってきてくださる方とかもおってさ、めっちゃ欲しいねんけど、全然買うでまいも、うん、あ、毎日お見送りすごいですよって。ね、お見送り何してるまい。バイバイって。アンジも一回歩いてみたいな。なんかさ、アンジ前さ、前のお話か行きたいみたいな言ってたよね。え、そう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 、ちょっととりな、混ぜていこうかなと思って。そう、暖房、ホットカーペットもつけてない。うん、確かに確かに、好きそう好きそう。やっぱみんな、ほんまに、ほんまですか、みんなつけてるんか、暖房。こうか、うわー、あったかいダウン買ってもらったか。え、いい名前も、ダウン欲しいなと思って、新しいの。あー、よかった、ありがとうございます。動画ありがとうございます。今の、そう、あざとさを勉強してるんです。あ、でも今、お嬢様の、分からない、なんでじゃあ、はい、分からない。えー、嬉しい。この寒い、なんか給湯器壊れてお風呂水しか出ない。ドラマみたいなことしてる。番組あるじゃないですか、よくあるドラマで、冬やのにあざとくて何かお水しか出へんみたいな。その
そう超絶可愛いとフェヨンちゃんって雰囲気って全然違うと思う。5グループ6かキュンマートさんも含めたら全部違うと思う。こういうことをするんかって、それがおもろいよね。メンバーが違うだけでめっちゃ揺れるなの、うん、これさマイティとレイちゃんはギャップ萌え、あもうレイさんもねギャップ萌え。こんにちは、うん、嬉しい。ビーセスがいい。トランポリンの喋り方、うん、いやトランポリンはあれもう本気でした。本気と書いてガチマジみたいなやつですよ。釣られてはいけません。逆に反抗してみてじゃ。多分ねナギチャンネル、渚さんのねこんなこと言ったらあかんかもしれんけど、ちょっと運動神経ないのマジで。そういうマイチも見てみたい。あの出ちゃった反抗してみてじゃ一回どういうこといや毎日に釣られそうな方がいたから、うん、釣られる前に一回反抗してみてって言って。誰に反抗すんの反抗なんそれ釣られずに一回反抗して、あ自分に反抗するってこと。そうあね、毎日がどういうね見せてくれるのどう反応を反応ね。あざといあんちゃん、あんちゃんはこれがいいよな。こういうなんかこれあんちゃんはそれでいいよ。いやいや、やっぱ生きていく上ではな、うん、ちょっともうちょいな日本語勉強しようそう思いますね。釣り師、そうトランポリンで爆中しました。家の中ではそうなんや。もうじゃあ今日アンジュ前髪で毛布みたいな車どうやってお見送りしてる。え普通に、えどういうこと。えおちょっと今日やってみるわ。なんて前かがみやってみて。あちょっとしゃがむってなんでこうなのどこに言うどういうことやろうと思ってたか。ちょっとこう前にやってさ、なんで下向いてこうやって誰に言うの。わかりました、ね、今日はちょっと前かがみでいこう。そう前かがみで夜公園は行ってみます。ね、お話し会よ。お話し会を早くしたいって前はもう言ってるでしょ公園のレスで沼に落ちました。嬉しい、ありがとうございます。上目遣いする感じでは運動もっとできる。そうめっちゃね言っていただけるんですけどね ドリブルが一番面白かった。そうドリブルねできないんです。あのレイアップシュートもあんまできない。そう夜公演は100回目になるんです。ありがとうございます。もう嬉しいんです。もう本当にあんちゃん夜公演で100回なんです。いい匂い。英語が来た前今何回なんやろな。おー、おー何回なんやろな。こんにちは、こんにちは。そうなんです、ね、声でわかるって大丈夫、大丈夫そう、アンジおもろいわ。こんにちは、昨日のなぎチャンネル見て今日のウィンクの銃弾見たら同一人物いいな、ウィンクの銃弾はちょっともうテントウムシパークさんね、うん、ウィンクの銃弾はヒューイしてます。最近じゃないヒューイなんかウィン銃弾になってます。ウィンクの銃弾の時はこんにちは、こんにちは。早くやちょっと今すごい眠って。まつげ綺麗。まつげはいっぱいあげないとね気が済まないんですよ。こんにちは。いいね。見てていいなみたいなと思って。コスピーさんクマありがとうございます。クマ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 。クマ遠くから来てくださる方は間に合いますように。お劇場行く前に鴨倉行ってきた。いいな行きたい前も。
前ももう行くんかな、100回。もう何分からへん。どうなんやろ。フルーツ食べたいなって、アイス食べたいな。今年中に行けるかな、無理かな。100回無理かな、行けるかな、無理かな、無理かな、行けるかな。だからアンジはリフティング何回できるかっていうのを挑戦してみたいなと思ってるんです。何回できるやろアンジ。えアンジでも思ったんです、腕の力が。劇場行ったことないから行くんやったら舞ちゃんのとこ行きたい。なんでこんなに力が入らん。基本的に大阪魂公演出てるんで、3分の2ぐらい出てるの確率で多分出ると思うので、全部応募していいと思う。この力いらんと思うんですよ私は。なんか大体出てる。球技どうなんやろ、あんた球技できるんかな。話し会で初めてたくさん話してる。なんでそんなかしこって。いやほんまにお話し会したい。え、憑依、握力なんぼなんやろ。なんて言った前、でも憑依した中学校の時が憑依なんや。あ、憑依したる、憑依してる。握力の点数がもうなんでこんなに力入れる。憑依してるかも。あの銃弾に憑依してます。分からへんけど、ちょっと強くなって。おやつに誰も行ってくる。いいな。どうなのか分からへんねんな。握力食べてありがとうございます。ペットボトルもな、それがよ。ペットボトルがな、前までな、開けるのが。まいちゃん今日のやるか諦めとった。あ、94か。なんかな、全然開けられへんと思って。そう、あ、今年中無理かも。いける。いや無理か。今年中無理かも。いける。いや、うん、だってもうだってちょっと妹とかに走ってもらったっていうか、こう開けてて上から、あ、開けるかと思ってやったらできました。無理かな今年中は。でもそうそう聞いて、さっきあんちゃんって言ってたのは、で公演デビューしてから1年以内に行きたかったよなっていう話をしてたんですよ。あの時そう、ビルビアイドルの初日が11月21だったんで。これな、あの狙ってるとかじゃないで、普通にほんまに狙ってるとかじゃないね。ペットボトルがほんまに開けられへんかって、もうほんまにもう。でも開け方を知ったんですよ私は。やから今開けれるんですよ。もう本当にお恥ずかしい。そう、鉄棒、鉄棒です。あのヒューイは、そう、ヒューイの最上級がヒューイです。キャンプあったじゃないですか。揺れが95か。鉄棒があったんですよ。で、美咲がじゃあ、ギリ、あ、無理かな。意外とまだできてるんですよ。微妙やね。そう、だから大丈夫です。キャットマリちゃんの生誕記憶、あ、やった。なんか連続で回るやつあるやん。ほなランキングを読んでいきますね。今日も書けないんですけど、ごめんなさい。あれどっちもできてる。13位、雄大さん。雄大さん、ありがとうございます。で12位、ジョージさん、ありがとうございます。で11位、2番目のトモさん、ありがとうございます。で10位、おぎおぎさん、ありがとうございます。されてた技があったんですよ。9位、ライムミントさん、ありがとうございます。前の奥手みたいな。で8位、高政さん、ありがとうございます。あ、さあ今日は琴さんの誕生日。ちょっとそう、まだ鉄棒で。して7位、あ、超えちゃった。鉄棒が7位、ゆうかちゃん、ありがとうございます。待ってな、7位ゆうかちゃんで、9位ゆうちゃん、呼んでなかったかさっき、ありがとうございます。で6位しろちゃん、ありがとうございます。ありがとう今日も。で5位カイゼル・フォン・バッハブルクさん、ありがとうございます。で4位ごめんね、4位高政さん、ありがとうございます。立ってるんですか。で3位杉蔵さん、ありがとうございます。めっちゃ揺れてるけど、ありがとうございます。で2位コスピーさん、ありがとうございます。そう、眠たいから揺れてる。2位で1位テレビ D さん、ですね。じゃあもうランキング読んでいきたいと思います、ね、ありがとう今日も来てくれて、ユニフォームバッチシ、ありがとう。よし、13位の方あんちゃん、ありがとうございます。おねむねむやもう。12位の方かえでさん、かえでさん、あ、ラジオにメールしました、ありがとうございます。こんにちは、空砲ライターです。またサトリアさん、来てください。じゃあインドネシアから来たの。おー、すごい。じゃあ、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ皆さん、夜公演も。ありがとうございます。ありがとう。9位の方、スーパーサブ48さん。